この動画は100日後に15キロ痩せてあの日の栄光を取り戻したい男の物語。見ろ、思いにくいからだ。元モデルであることに調子に乗っていて、気づけばクソデブになっていた。今日は1月1日、ムキムキの先輩にメニュー聞いて玄米と脂質ゼロカレーを食べてみる。まあまあうまい。でも息子のパンおいしそう。昼ご飯はおせち風にお腹いっぱいに食べた。ダイエットは難しい。そして初詣でとりあえずカロリー消費。ご飯はさらに追い打ちをかけられる。なんと串カツとワイン。美味しい。嫁の食べかけのポテチを食べようか。今日はさすがにやめておこう。戦いは続く。